ダンデダンデ不思議なタックンです。ごきげんよう、ギラーストキちゃんです。トキちゃん、はい、突然ですが、うん、アルファベットの歌を歌ってください。アルファベットの歌、うん、A B C D E F G H I J K L こんな感じだよねこんな感じ、ボロボロだったね。まあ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 、そんな感じでですね、今回はこのアルファベットを使った企画でございます。え、なんか英語の勉強とかじゃないよね。今回はスライムを作っていきたいと思います。スライム？はい、アルファベットでスライム、うん、そう、アルファベットでスライムだけど、うん、アルファベットのスライムを作るのではなくて、うん、こちらでございます。はい、じゃかじゃん。おお、はい、こちらくじ引きでございますね。うんうん、この中に A から Z のアルファベットが書かれた紙が入ってます。はい、この中の引いたアルファベットの材料のものだけを使ってポケモン風スライムを作るっていう企画でございます。なんか難しいな、うん、でも意外と簡単かもよ。例えばこちら、じゃん、 G G G ある。例えばグルーガンとか。そうだね、グルーガン、グルーとか。ああ、そうなんだ。そう、何でも大丈夫です。何でもいいんで。何でもいいんだ。でも確実にスライム作りなんで、うん、絶対に H の放射と、うん、M のお水と、うん、あとは N の糊、もしくは S の洗濯糊とかをね、聞かなければちょっとスライムが作れないんで。なるほど。今回はね、うん、5枚っていこうと思ったんですが、はい、5枚だとさすがに少なすぎると思ったので、うんうん、倍のボーナス10枚でいきたいと思います。おー、10枚引ければこういろいろな材料が手に入って作れそう、なんとか、うん、そうでございます。じゃあ早速作っていきたいと思います。はい、それではまず材料となるアルファベットを10枚ずつ引いていきたいと思います。はい、たっくんからでいいですか。どうぞ。よし、じゃあ引いちゃいます。だいたいね、たっくんいつものくじ引きって一番ね下にあるやつを引くといいのが出るってジンクスあるので。おお。せーので、はい、 Y Y、 まあまあまあ1枚目なの、うんうん、まだまだ。じゃあ次いきます。 P P P か。はい、 R R。おお、やった !H! お、放射やったぜ。あ、ってことは今 M があるから水と放射をゲット。あとはノリが欲しいです。うん、やばい、ちょっとあと1枚しかない。やばいね。まずいぞこれは。でも、うん、S あるから洗濯ノリ。そうだ、 S があった。そうだよ、いけるいける。最後1枚は J です。 J、アルファベットをね紹介していきたいと思います。はい、はい、ではまずは H、C、A、D、M、J、S、R、はい、P。 はい、以上でございました。はい、まあなんとなく作れそうだなっていう気はするので、うん、ってことでじゃあこれを戻して混ぜるので、次はのきちゃん。はい、まずは1枚目、一番下のトロ。よし、よいしょ。 O、 お、 S、 イエーイ、おー、いいね。じゃあ9枚。9枚、これだ。 D D T T、 たっくんの T だね。とキちゃんの T。 あ、そうだそうだよ、 TT コンビだ、 TT コンビだ。イエス、 T。 じゃあ次が9枚目。9枚目、これです。おお、 H。 おー、無事無事放射ゲット。よかったね。割といけそうかも。でも、ね、あった最後の1枚だ、うん、最後の1枚これです。 M、 N。 じゃあこれで10枚全部引き終わりました。ご紹介しようかな。トキちゃんが引いたのは R、A、N、H、W、Y、V、S、D、T です。はい、というわけで2人とも引き終わったので、うん、材料を集めていきたいと思います。はい、それじゃあ早速いきましょう。いきましょう。はい、それではスタジオ中を探しまして、うん、アルファベットのやつを集めてきました。はい、ちょっとね、多少お互いに強引にね、うん、選んじゃったとこもあるんですけれども、じゃあたっくんから発表していきたいと思います。お願いします。ちなみにイメージするポケモンはミュウツーでいきたいと思います。イエーイ。材料なんですけれども、基本的にトキちゃんとかも一緒だと思うんですけれども、こちら S で洗濯のり、 M で水、肝心なもの、これ放射でございます。 H、 次にですね、ここから材料に入ります。はい、まずは R でラメ、 C でクレヨンでございます。C でクレヨンか K でクレヨンかみたいなちょっと迷ったんですけれども、C でクレヨンでいいやってご利用しました。 J、 ジェル。 A でアイロンビーズ。こっからがね、ちょっとまあご利用しの推しなんですが、 D はドロドロの砂。ドロドロの砂、まあ徳ちゃんなら許してくれるかなと。イエス。
やった。そしてここからあと2個ぐらい許してほしいんですが、あと2個続いて Y ですね。こちら Y、 ヨットでございます。ヨット、え、ヨットって何に使うの？ Y がどうしても思い浮かばなかった。さあそして最後、じゃじゃん、ポケモンキッズのミュウツーでございます。ずるい。いやこれはずるいよ。イメージとか言っててね。そう、答えだもん。これはちょっとちょっと横にこうなんか添えるみたいな。横に添える、イメージしてますよってことだよね。そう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 。はい、以上でございます。じゃあ続いてときちゃんが材料を発表していきたいと思います。ほとんどスライムの材料はたっくんと同じなんだけれど、ときちゃんは W でウォーターで、英語でおしゃれに来たね。でときちゃんもたっくんと同じで A でアイロンビーズを使います。あ、ちょっとポケモンを何作るか言ってなかった。あ、そうだそうだ。イメージするポケモンはラプラスです。そして次がこちら N で布絵の具です。そして R でラメ。はい、でちょっとね、次からね、たっくんと同じで若干無理やり感がね出てしまう。まずは V で、ビーズ。そして、無理やりその2、T で、T の要素なくないこれ、ツルツルの玉。そして、D で、重曹。本当は、C に点々で重曹じゃん、ひらがなで書くと。でも D だから、D に I で、C に点々で、重曹みたいな。そして最後、これ、Y、イエローの玉。イエロー英語なのに、の玉。イエローボールとかだった。そうそう。ああ、確かに、イエローボールがいいか。でもね、まあ、こんだけ一応材料が揃ってるんでね、ちゃんとスライムは作れると思うので、そうだね。はい、これから2人でイメージスライム作っていきたいと思います。はい、はい、それでは、こちらにボールを用意しました。早速作っていきましょう。作っていきましょう。ちなみにときちゃんはなぜラプラスにしたんですか？それはね、やっぱりスライムだから、水ポケモンを選びました。なるほど。まずはじゃあここで、H のラメを。 H のラメ？ H のラメって何？なぜ僕が H と言ったのかな。はい、まあ気を取り直して、はいはい、こちらの R のラメ入れます。はい、ざっとこんなもんかな。やっぱ光るっていうのはいいよ、本当にいいな。じゃあときちゃんもラメ入れていこう。そして僕はね、もうここでポーションを入れて固めます。おお、スライム作りにおいて大事なところはこの混ぜるとこである。それがもう職人ですね。ですよ、今まで何個のスライムを作ってきたことか。ほら、完璧。おお、イエーイ、すごい。とりあえず、元となるスライムが完成しました。ときちゃんはね、あとはじゃあ重曹を入れようかな、このタイミングで。重曹入れよう。はい、それじゃあちょっとだけ重曹入れていきます。スライムに重曹ってどうなんだろう。あ、ありがとう。どうなんだろう、シュワシュワなんのかな。どのぐらい入れたらいいかも。もうちょっとでいいんじゃない、多分。ちょっといいかな。ちょっと怖いよね。うわー、すげえ、スライムに重曹。じゃあ放射入れていこうかな。オッケー。お、いいねいいねいいね。よしよし、まだ水か。あとこれそんぐらい入れて固まったよ。全く固まらん。やったな。やったな。じゃあ放射入れていきます。うん、お、お、固まってきた。あ、よかったよかった。かわいい感じの色ね。なんか布絵の具がいい感じかもしれない。次たっくんですね、ジェルを入れていきます。はい、これはね、もうほんとちょっとでいいの。これ補修準備あるでしょ。すごい。あー見て、ときちゃん、ほら、おすごい、ちょっとミュウツーっぽくなったね。はい、すごい、これわ、いいわ、いいわ。ジェルのさ、ちょっと白かった感じが混ざって、いい色になったね。すごいね。じゃあ、次、たっくんはアイロンビーズを入れていきたいと思います。じゃあ、じゃあどんどんいろんな材料を入れていこうかな。ほい、ツルツルの玉入れよう、まず。ツルツルの玉、ツルツルの玉ってことで、ときちゃん、僕はね、次にいよいよこのクレヨンを入れていきます。おお、こうやってカッターで塗っていくんで。なるほど。カッター使うときにはみんな気をつけてください。はい、というわけで、じゃあときちゃん、次僕はこのヨットを
おお、出たヨット。ヨット、いくぞポチャン。そしてこのように混ぜていきます。はい、ヨットが消えました。絶対そうなるでしょう。はい、それでは最後終盤、はい、このドロドロの砂、ドロドロの砂、超ドロドロの砂を溶けるの。それは溶けるんじゃないかな、砂だから多分大丈夫かな。さっきのクレヨンの煮る前に。いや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 、そんなことはないよ。ときちゃん、うん、スライムはいい感じになったので、おお、最後にこのミュウツーを横にペンって添えればもう出た。はい、終わりです。おお、完成か。完成でございます。さあ、ときちゃんはどうでしょう。ときちゃんもスライムが出来上がりました。おお、完成。どうでしょう。わあ、すごい、だいぶ固めちゃった。あ、本当だ。すごい、たっくんのスライムの量多いね。完成したので、せっかくなんでね、はい、ちょっと遊んでいこうかなと思います。結果ちょっと固まらなかったんだけど、おガッチガチに固まるより、うん、あえてこっちの方がなんか伸びるし、確かにそう、いいかなって思いました。トキちゃんはどうですか、ラプラススライム。トキちゃんもね、やっぱりちょっとスライムに関しては、うん、まだまだね、足りないところはあるんだけれど、だいぶね、ラプラスっぽさは出せたと思う。よく見るとね、アイロンビーズを甲羅のイメージにしたりとか、うん、お腹の部分のね、色もちょっと黄色で表したりとかして、うん、今回はアルファベットで出た材料を持ってきてっていうね、感じでした、うん、ちょっと変わったスライムになってしまったので。そうなんだよ。次こそは、あのクジュンをね、もっと上げて、ちょっとまともなスライムを作れるようにね、していけたらなと、ぜひリベンジしたいですね。そうだね。というわけで今回はこちら、くじ引きで当たったアルファベットでスライムを作ってみました。はい、結構探すのも楽しかったりしたので、ぜひぜひ気になったみんなは真似してやってみてください。はい、それでは今回の動画が面白いなって思ってくれたら、ぜひ高評価、それにチャンネル登録お願いします。お願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。せーの、バイバーイ。バイバーイ。ポケルン。これの最後かな。強いポケモンにするならやっぱり技マシンでいい技を教えないとね。そうだね。サイドのさっきからあんまり相性良くないね。変えよう変えよう。まだまだって感じだ。君のポケモン、秘術が使えるなんてすごいね。そっちは技と違って二度と忘れないよ。そうなんだ。
って行くの？あ、ちょっとトレーナーに見つかっちゃった。あそこの下のとこを切っていけばいいのか。よし、じゃあトレーナーをプリって倒してあそこのポケモン捕まえに行こう。気が乗らないけどしょうがない、やるか。気が乗らなかったらちょっと今じゃないかなって。ピジョン、ピジョンか、うーん、寝返るか、寝返よう。頑張れ。ピザードンより強いポケモンを出すって不足だ。速さ上がってるから全国的にいいか。